乃木坂46の鈴木彩音が27日、自身のオフィシャルブログを更新。現在大学に在学していることを明かし、反響を呼んでいる。鈴木彩音、大学に進学していたこの日のブログで12月の活動を振り返った鈴木は、最後に、私事ではありますが、と前置きし、実は通信制の大学に在学中でして、来年の3月に卒業する4年生なのですが、無事大学の単位をすべて習得し、来年の3月に大学を卒業することが決定いたしました、と報告。バル、公表していなかった理由について、学業を言い訳に、乃木坂46の活動をおろそかにしていると思われてしまったら悲しいことだなと思い、ファンの皆様にはお知らせせず、どうしても困ったことがあった時にご相談できるようにと、乃木坂46のスタッフさん数名と家族、友人にのみ、大学に在学中であることを伝えておりました、と説明した。また、鈴木は、大学での勉強を終えても、私の生活はあまり変わらず、勉強の毎日です、と、卒業が決まってからも勉強を続けていることを告白。最後には、これから少しずつ、大学のお話もさせてくださいね、とファンへ伝えている。鈴木彩音の報告にファン驚き鈴木の報告にネット上では、進学を公表せず、卒業決まって発表するのかっこいい、選抜メンバーの活動と学業両立してたのさすがすぎる、スタッフ数名と家族、友人のみってことは、知らないメンバーもいたってこと、最後までやりきった彩音ちゃんすごい今後も応援してますなど、多くの反響が寄せられている。